栗を三つ栗。栗栗栗ね。栗を三つ栗。栗こちゃ。栗こちゃ。よし。三つ栗。栗ちゃん栗ちゃん栗こちゃん。履き心地はどうですかそれ、うん、まあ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 いいですか、うん、歩きやすいですかこれ歩きやすいっていうかうん、うん、こうほらああなんだかさ一頃これやったもんだ今流行った流行ったうずびも前になったのも旅館の紛れもあった、うん、昔だってちっちゃい猫飼った時猫生まれたじゃんいっぺ、うんうんうん、その健康サンダルの上さねったりしたったよなあやったみんなちっちゃい班で乗るっきゃ、うんうん、覚えてるね、うん、いいサンダルですね歩きやす逆に歩きやすそうじゃねなんかマチコカさんとか、うん、歩きやすいんだじゃ、うんうん、あのこう足踏みもあるじゃん真ん中うん踏み水の音が高くてさうんなんでいいでねベーカード持って、うん、母さん頼んでもらったのナタルさんにうんいかったですかそれじゃあよかったよなんだ1000円だもの千二十円だが三十円だな。安いね。安いんだっけ。高いか、たまにはみかさん。三つ。三つ。栗を三つ栗。栗栗栗ね。栗を三つ栗。栗こちゃ。栗こちゃ。三つ栗。栗ちゃん栗ちゃん栗こちゃん。あ、上がってるね。あれ誰や？どれ？おかどゆいな。ゆいのちっちゃい時や。あ、これ今入ったっけば。これどれば先さまでいただっちゃ。だこ。これだ。こういうの。ゆいなの間ね。ゆいっていうよりも。そして関係人ね。で、うん、旦那ここにいて頭一緒にこしてマグラこっちに。タガマグラでや。タガマグラだって。タガマグラで。旦那。うん。僕が中だもんさ。あ、どこさお伺いです。寝れるのも、かさびるまぐらずっと高いじゃん。
もうセップ買ってきてきゃ。おいで。ケルド。ケルジョ。あ。そうね、小皿取ってけね、小皿ケルガドもって反撃したらね、ケナガロケナガロ、ケナガロかわいそうだね、うん、ほら、おめこいたっけは、こいたっけねだねえ、食べる前に魚食べてみれ、この魚美味しいぞ。うん、箸ねえ、箸ねえば買いねえな、手で食べるのがだっけ食べたい人はい、いただきます。ねえ、もうどうだん、こうやってな、母さんこうやってこのわざとしゃべって後ろまでなってねじるでや。うん。けば、こっちのぎってや、こうやって噛みつかってや。噛みちりちりなってもらうのさ。したら母さんたちに手紙で済むそうつくの。こっちおいしょ。おいしょよ。ねえ、こうでもいいのでも、年入ればもうのんびりある。うん、美味しいキムチだね。これどこのキムチ？キムチ美味しいか。ソウルのキムチ。まあ、こうちょっと里味したりするだろ。里味して言った。ちょっと里味したり。何も里味しないつもしたりする。里味した方が美味しい。どれも美味しいだけ。ちゃんじゃが。うめんだいな、これな。これどこのちゃんじゃ？ソウルのちゃんじゃ。どのちゃんじゃん。え、太郎も食べてる。ずっと食べてねえな。うん、のぶめちゃんじゃだば。やめれ。なんつめな。あれ？なんかちっかさん。みんな。なこれ何本目豚肉だか、どこの豚肉？木村牧場。花屋の豚肉。あ、花屋、木村牧場の豚肉。あ、うん、津軽豚ですか。うん、あ、津軽豚。うん。何本目豚肉だか。やっぱ違うな。たまんでたか、ここのんじゃ、熱しかもぎなっちゃったじゃ。うん。たばって、ほら、刻みさせて、くしどらべ。膝の薬相撲のもあるぞ。なぜそれか。でも無駄になってもあるけど、そっちの言い方さね。言っとくわって、ヴァイオリアあなた方の方が。そして言えば言葉悪いけなって。だ、だ、だ、一番悪いんだからね。なんで言ってるでしょ。火つけるもんだからな。生地壊さん。